はちゃちゃまるパトロール隊出動しなくては。食べ物に困っている人がいるかもしれないから、これを持っていこう。ぶどう。出動開始。早くお薬持ってきてあげなきゃ。待っててね。お薬、お薬、もういいかな。こんにちは。あ、みすず。そうなんだよ。みすずは早く帰ってね。早くお薬届けなきゃ。またね。雨風強くなってきてる。これじゃ私も風邪ひいちゃう。ぶどうの傘装着。よし、これでオッケー。大丈夫？お薬持ってきたよ。はいどうぞ。そうだね。よかった。ヒーロースーツ？ありがとう。着てみよう。おー。モニカにとってヒーローってことかな。もう一つおまけに。急
それそれ。みすず帰ってきてる。何かにお薬渡せたよ。もう大丈夫そう。よかったね。みすず、台風来てるからもう外出しないでね。何その顔、かわゆ。よし、次だ。ごめんなさい。アルベルト、ごめんね。鼻散らしちゃった。台風、気をつけてね。ゆきみー。ありがとう。ゆきみもその服似合ってるよ。おお、それもいいね。短い手足がめちゃキュート。みんな家にいるね。あ、ジュン。歌ってる。かわいい。そうだ。ジュン、のんきに歌ってる場合じゃないよ。台風が来てるよ。早く家に帰ってね。レイジもお店閉めて今日は帰らないと飛ばされちゃうよ。ちゃちゃまる隊長は何してるんだろう。隊長、パトロール行ってきました。ソエンジェルナンビーズ、ナンビージャンカ。イジ、オラララの絵を、フェズミバンで、カコクシアルよ。イノプメイロ、ケコンフォンド、フン。ありがとう。オラヌンスのナナカモンダルよ、フン。ってみるね。どうかな。合ってるかどうかはよくわからないけど、ありがとう。パトロールにいいかもしれない。隊長がマッチョになってる。すごい筋肉だ。
ドーナツやめてこのプロテインを飲んだのか。今飲んでるのもそうなのかな。ムッキムキだ。隊長、さすがです。この短期間にこの仕上がり、ただものじゃないな。それではまたパトロールに行ってきます。よし。みんなどこだ。あ、さあ、台風だよ。楽しんでる場合じゃない。あ、しべ。そうだね。早く避難してね。ジェシカ、何か作ってるの？あ、ジェシカ、鬼殺隊に入ったんだ。かっこいいな。私も入りたいな。怖いけど。ジェシカめっちゃ強そう。じゃあ台風気をつけてね。あとはジャック。あれ？いない。博物館かな。やっほー。あ、いた。よかった。ジャック、台風来てるからね。ここで待機するか、すぐに家に帰るか、どっちかにしてね。聞いてる？何見てるの？じゃあね、気をつけるんだよ。ふうた、おやすみ。この島の安全を守ったぞ。ちゃちゃまるパトロール隊任務完了。それではまたね。バイバイ。最後までにゃてんしあつ森実況を見てくれてありがとうございました。いろんなあつ森をお届けしていくのでまた見てくださいね。バイバイ。